夏の彼方実況プレイやっていきます。ノベルゲームだね。ほとんど俺ノベルゲームはやったことないんだけど、まあ結構好きは好きなんで、ちょっとね面白そうなんでやってみたいと思います。早期アクセスゲームで、まあ2021年8月現在だとまだ早期アクセス状態で無料でできますね。配信もして OK っていうことらしくて、でただまあバグとかはねちょっと多いと思うから、そこら辺はまあ報告してねってことらしいです。一応今のところの予定だとなんかあれらしいね、製品版が発売されても無料で配布し続けるっていうことを言ってるらしいから、まあもし気になる方いたら製品版まで待ってからやるっていうのがおすすめかもしれません。私はちょっと我慢できないんで先にやっちゃおうかと思います。このゲームどういうゲームかというと、 Steam のページでちょっと概要書いてあるんで、見てみましょう。終わってしまった世界の夏、少女は当てのない旅をする。夏の彼方は週末を迎えた世界を旅する少女たちを描いたテキストアドベンチャーゲームです。あなたは偶然見つけた古いコンピューターに導かれて、出会ったことのない少女と通話をします。彼女は夏のパンデミックによって崩壊した世界で一人行くあてのない旅をしているといいますけれども、あなたの知る世界ではパンデミックも社会の崩壊も起こっていない。彼女のいる世界はどこなのか、どうして通話がつながるのか、夏男の話し相手になって旅を見守るうちに、あなたは週末を迫っていきますということでね、まあ2つ世界線があるみたいな、そんな感じのゲームのようです。どうやらあんまりやったことはないからわかんないけど、この概要を見る限りはそんな感じで、で私が結構好きな、ノベルゲーム言うと、まあ普通に、昔からあるサウンドノベルでかまいたちの夜とか街とか、あこら辺も普通に好きだし、まあ世界線の話で言うと、エヴァーセブンティーンとか、あとシュタインズゲートはもちろんだし、日暮らしも結構好きだから、まあそういうところにちょっと刺さるような人はひょっとしたら刺さるんじゃないかなと思って、まあ私自身そうなんでちょっとやっていきたいと思います。季節もねちょうどいい時期だと思います。いいね、このビジュアルが、バンの上に乗ってるこの少女の姿が絵になってますね。じゃあ行きましょう、スタート。夏のっていうのが主人公だよね。これが私、私は夏のちゃんで、性格と荷物があって、まあなんか問題なしらしいです。話す音。まあクリックで進んでいくね。入道雲が素敵ですね。電線と入道雲の組み合わせってなんでこんなに教師を誘うんでしょうか。繋がるわけないか。最近どんどん電波入んなくなってくるな。せっかくスマホ充電ってきたのに。これじゃあ写真撮るくらいしかやることないじゃん。でもせっかくだからこのまま録音しよっかな。それもいいかも。今日は7月23日土曜日。たまにしか電波入らないけど、多分日付は合ってるはず。東京を出てからもう1ヶ月ぐらいかな。東京の港に飛行機が落ちた日からだともう2ヶ月以上。今ここはどこだろう。どういうことなんだろうね。だいぶまだ背景がつかめてないけど、まあ電波が入らないとか、やっと充電できたっていうことは、この世界はもうある程度崩壊してる世界ってことかな。東京を出て北に進んだはずだけど、今はどの辺かはわかんない。途中までは電車だったし、山形あたりかな。電車は動いてんだ。まあ電線があるってことは、そんなにパンデミックから時間は経ってないって感じなのかな。夏のちゃんは、正常な世界の人間ではないんだっけ。天気は晴れ、暑くて死んじゃいそう。どっかに水道ないかな。山形あたりまで来てるのか。だいぶ行ったね。うん。あとなんだろう。あれ？ねえ、もしかして誰か聞いてる？ねえ、もしか誰か聞いてるんだったら、私夏の、おー、かわいい。
グラフィックがいい、素朴で素敵な感じです。好きです。結婚してください。学生服だからまだ高校生ぐらいかな。赤いスマホがこのなんていうのかな、ブルー系の色の服とすごい似合ってますね。ねえ返事して。聞こえたらそうだな、私の名前呼んでみて。あ、ん？あ、夏野ちゃん聞こえますか。夏野ちゃん、私実況者の鹿と言います。聞こえますか。話すかな、これか、これでいいの。あ、ここに打ち込むの、違うね。私実況者の鹿と申します。夏野ちゃん、あなた今どんな下着を履いてますか。性格おしゃべり好きって書いてる。何、私は夏野じゃないの。私は、ああ、あなたが夏野ね。はいはいはい。あ、夏野ちゃん、夏野ちゃん、夏野、夏野。あ、打ち込むの、ひょっとしてこれキーボードで。違うよね、打ち込めないよね。なんかでも打ち込めマークみたいなのが出てるけど、話すダブルクリックしてもなんもなんないや。話すじゃないの。おーい、もしもーし、夏野さん聞こえますか。なんか右クリックしたら、右クリックしたらなんかカチッて言うな。ん、夏野、おい夏野、夏野、おい夏野、おいおいこら夏野、おいおいこらおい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 。アホなことはやってないで、ちょっとちゃんとやろう。話すってのはこれだよね。履歴は見てもしゃあないよな。性格があって問題なしとしか書いてない。携帯クリック？名前呼んでみてって書いてるけど、でもマイクがいるとは書いてない気がするんだけど、ちょっと操作方法を確認してみるか。CM の方に何か書いてるかな。あー、何も書いてない。操作方法とかがどっかに書いてたらいいんだけど、これだけ見ても、操作何も書いてないもんね。アニメーションとウィンドウテキスト文字送り、あ、エスケープとかでなんかなる？いや違うね、画面サイズ変わっちゃったな。あー、フルスクリーンじゃ、こっちでないと画面がうまく取り込めないから。はい、フルスクリーンに戻らなくなっちゃった。あ、来た来た、よし、オッケーオッケー。ん？なんだろう？どういうことだろう？これで話すで、夏野ちゃんとお話ができるんじゃないの？課金しないと話ができないのかな、ひょっとして。そういうゲームか。恐ろしい。そういうゲームではない。そういうことは言わない方がいい。調べるか。まだちょっと、ここら辺を押すとか。夏の、私の名前呼んでみて、夏の、あ！なんだ、ここに入った。で、話す？こういうことか。へー、へー、なるほど。右クリックしたら、それがなんかコピペされるんだ、ここに。あ、っていうか、ここに入れれるんだ、自分で。そういうことか、ここに入れれるんだ。あははははは。あ、ごめんごめん、なんか間違ってた、俺。夏の？マジ？あ、進んだ。ん？マジ？知らない少女の声がした。聞いたことのない声、見たことのない景色、浴びたことのない日差し、何もかも全部が初めてだった。これは主人公の引きこもりオタクシカですか。声は古い古いコンピューターから聞こえてくる。ここには真っ青な空も照りつける日差しも夏の匂いもない。彼女がいるのはコンピューターの画面の向こう、宙を飛ぶ電波の先。ここはどこか遠くから届けられている映話で、だから彼女の姿だってカメラに映っている分しか見られない。おー、古いパソコンの画面にさっきの夏野ちゃんの姿とか景色が映ってるっていう状況なんだね。でも決して作り物や過去の映像じゃない。その景色はどこかにあって、きっとどこかにいる。おー、作り物の映画や過去の録画ではないから、このあと彼女が何を言うか想像もできない。彼女だってきっと決めていない。彼女の言葉もその足の向かう先もこれから決まる。
そうしている間にも一つまた一つ知らない夏の音が聞こえてくる。彼女はまた口を開いて、そして言う。なんで？こっちが崩壊した世界？どっちがどんな世界なんだろう。まだちょっと両方の世界の背景が分かってない。夏野のいる世界が崩壊してんのかな。ちょっともう一回スチームの説明見るね。ごめんね。夏野がパンデミックによって崩壊した世界で一人行く当てのない旅をしているということらしいね。で、あなた、つまり私ね、の知る世界ではパンデミックも社会の崩壊も起こっていないっていうことらしいから、まあやっぱり私が引きこもりで、夏野ちゃんのいる世界がパンデミックが起こった世界だね。で、その2つが今この夏野ちゃんのスマホと、私の陰キャシカの、部屋にある古いパソコンの画面がつながったっていう奇跡の状態が起こったところから物語が始まっているという感じのようですね。ちょっと操作方法がだいぶ、悩んじゃったけど、もうちょいいけるかな。だってさ、せっかくなんとか電車に乗れたのに。ほんとすごいぎゅうぎゅうの電車だったんだから、すごいよ。いつもの満員電車って全然余裕じゃんって思っちゃったもん。なのに途中で止まっちゃって、お父さんともお母さんとも友達ともはぐれちゃうし、電車に乗ってきた人もチリジリになっちゃった。もうほんと大変だったんだから。いや、大変なのは今もそうなんだけど、まあでも東京の港に飛行機が落ちたり、隣のマンションから人が落ちていくのが見えたり、いきなり街から出ていけなくなったり、そんなのと比べたら平和なんだけどね。ああ、崩壊してるね、世界は。確かにこの雰囲気は病原菌かなんかが蔓延してって感じなのかな。で、閉鎖してとか、だから電車もなんかそれからこう逃亡する人か、それとも正規の乗車券を持った人たちでぎゅうぎゅう詰めとか、そういうことかな。本当は東京だけじゃなくて他にもいろんなところで似たようなことがあったらしいんだけど、街一つ全部燃えちゃったり、たくさん人が死んだり、でももうその時にはスマホもほとんど繋がらなくなっちゃってたから、どこで何があったのか本当のところわかんない。そうだから、なんで電波もないのに通話できてるの？なんで？どうして何も知らないの？物置の中で古いコンピューターを見つけた。それが始まりだった。コンピューターが眠っていたのは天国に行ってしまった祖母が物置にしていた部屋。主人公のコンピューターっていうのも、もうだいぶ昔のコンピューターなんだね。直してくれたものを整理しているところで偶然目に入った。主人公もちょっとどういう人なのかは不思議なところはある。この部屋は全く青い空が見えないから、この世界はこの世界でなんかちょっとディストピア感はあるような気もしなくはないけど、ずいぶん古いコンピューターだった。とても動くとは思わなかったぐらい。でも電源につなげてみれば少しだけ時間をかけて画面がついて、ちょっとびっくりして少しだけ中を覗いてみた。いくつか映像データみたいなのがあって、おいそれ開くなよ、なんかじいさんかなんかが持ってる秘密のコレクションかもしんないからな。きっとどこかに旅行に行った時のビデオだろうと思った。はあ、何度か祖母と一緒に旅行に行ったことがある。ああ、仲いいね、おばあちゃんと。もうずいぶん前のことだけれど、っていうことは主人公もまあ高校生ぐらいなのかな。ずいぶん懐かしい気持ちになってデータを一つ開いてみた。でも聞こえてきたのはセミの騒がしい夏の音。
知らない少女の声だった。さっきの夏野ちゃんの声が聞こえてきたということだね。少女の声が教えてくれる。半年前に始まった、ああやっぱり感染症の流行のこと。今までに出会ったことのない未知のウイルスの話。どこで生まれ、どうやって広まったのか、どんな種類のウイルスなのか、何一つわからない。分かっているのはただ感染すると体が崩壊し正気を失ってしまうということだけ。正気を失って他の人々を襲うようになる。ああもうゾンビみたいになるっていうタイプの、まさしくバイオハザード的な感染症なんだね。首から上がなくなったって動き続ける。感染して意識を失った人々は果たして生きているのか死んでいるのか。そんなことを話しているうちに全ては手遅れになった。3ヶ月前高校が閉鎖された。2ヶ月前港に飛行機が墜落した。1ヶ月前住んでいた町から出ていかなければならなかった。たったの半年だった。たった半年で今まであった日常はあっけなく終わった。そして彼女は、夏野は住んでいた東京を飛び出した。夏野、壊れてしまった世界で一人で生きる高校2年生の少女。コンピューターを通してだけど彼女と確かに言葉を交わした。録音ではない。彼女は確かにそこにいて生きている。これなんで主人公は、まあ主人公っていうのは陰キャしか俺のことなんだけど、彼女を生きてるっていう風に確信できるのかな。そこまでなんか確信めいた情報はないような気がするんだけど、ちょっと不思議だね。主人公の心の中が見えないから。でも当たり前だけれど、この世界でそんな未曾有の感染症の流行は起こっていない。これが、2つの世界が別物だっていうことかな。明日だって学校帰りに寄り道をする高校生たちの姿を見かけた。明日じゃない、昨日か。いや、高校生なら今は夏休みのはずだから補習とか部活の帰りかもしれない。夏休みの暇な高校生のいたずらだろうか。うん、そっちを疑うのがまあ自然な気はするかな。そうかもしれない。でももしそうじゃなかったとしたら。いいね。この先すごい気になってきた。やっぱりこのなんか不思議とこう、なんていうのかな、謎があるから、まあ物語に引き込まれるっていうのもあるし、シンプルにこの夏の描写というか、まあこの、なんていうの、世界の描写方法がすごい好きかな。水彩画みたいな、こういう絵柄で、さっぱりとした雰囲気で、夏をちょっとこう涼しげに描いている感じがね、すごく、私の中ではビジュアルノベルとして刺さるので、まあちょっと、まだ製品版じゃないらしいけど十分遊べそうなんで、もうちょっと遊んでみようと思います。なのでね、もし興味湧いた方は無料らしいんで、まあ、今も無料かどうか、これが投稿されている時も無料かどうかわかんないですけど、自分でやってみるとね、なんか面白いかもしれない。まだ全然ここら辺の性格とか荷物とかなんかそういうシステムがあるみたいだけど、そこが分かってないからもうちょっと先楽しめるんじゃないかなとは思ってます。はい、ということで、今回夏の彼方っていうゲームをやっていきました。パート1ですね、動画としては。また次回もやっていこうと思うんで、よろしければまあ見に来てください。ほとんどなんかおっさんが声を上げてただサウンドノベルを読んでるっていうだけの動画になっちゃうかもしれないですけど、じゃあ動画の方よろしければ高評価、低評価、コメント、チャンネル登録等で反応いただけますと嬉しいです。それじゃあね、また次回お会いしましょう。バイバイ。